意してね。ボーナスタイム。レディーゴー。うまいじゃん。うまいうまいじゃん。さあさあさあ、ところでおさらい。このぐらいは決まったよ。ダブルダブル。ここまで。素晴らしい。プロになってもいいんじゃない？じゃあまたね。ジェックパットチャンス。大量メダルの獲得チャンスだよ。メダルをいっぱい用意してね。ボーナスタイム。レディーゴー。ダブルじゃん。まあまあ、このぐらいは決まったよ。ダブルダブル。ダメだ。チャンピオン。うまい。うまい。どんどん前から持ってくぞ。うわー、うまい。君は寿司の神様。どうしてこんなに上手なんですか？すっごい最高。じゃあまたね。もう終わり？パン。メダルを用意してね。レディーゴー。パン。さあさあ。うまいじゃん。パン。ダブルダブル。まあまあ、ここまで。素晴らしい。プロになってもいいんじゃない？ジェックパットチャンス。メダルを1000枚もらうよ。レディーゴー。 Thank you.